七滝巡りに来ました。行ってみます。現在地はここだから、こう登っていくんですね。こっちの先の方までは行けないですね。7番まで行ってみましょう。はい、そうですね。こっちだ。まず上に行けばいいですね。では1番目、出会いの滝。滝の音が聞こえます。ちょっと行ってみます。80メートルほど先。滝の音がします。滝の上に出てます。足元が非常に悪い。すいません。すいません。すごい。滝の上に出てるんですね。すげえ。これはかなりまだ下にあります。うわ、これはすごい。ここにも滝がある。すごいな。
ではちょっと戻ってみます。いやー、これはすごいな。どうだろうか。これはすごい。かなり急峻です。これ7つあるうちの1つなんですけど、ここだけでも相当すごいですね。では次の滝行きます。じゃあ続いて3番目の滝に行きます。もう滝の音が聞こえてます。下の方から聞こえますね。あ、見える見える。見えますね。わかるかな。あれだ。さっきのよりかちょっと小規模ですね。カニの滝。カニの滝です。いやー、相変わらずこの階段が危ない。これは階段というかは溶岩のような。見えるかな、ちょっと。あれですね。これはちょっと来たいはずですね。先ほどがすごかったんで、ちょっと近づいてみます。カニの滝。じゃあ次の滝行ってみます。この川沿いに滝が点灯してるですね。うわ、確かに滝がありそうな。ちょっと奥へ行きます。この先は川間原ですね。風鈴が。
が。ね、秋はすごい綺麗ですよ。ありますね。あ、これは鑑識と。重なってる感じですね、形が。滝です。さらに奥へ行ってみます。あ、なんか水車がいますね。流れがすごい。すごいのがあった。大画面。階段があるな。これはいいね。上がれないよ。私がない。おお。
現在ちょっと真ん中ぐらいなんですね。まだ上に3つあります。いやー、ちょっとこれ階段上がってちょっと無理ですね、これね。ちょっとやめときます。河津のループ橋です。わあ、すごい。これはすごいですね。二重巻きですね。大黒塔みたいな。